恐竜マークがあるから、きっと恐竜さんの卵だ。大切に持って帰ろう。うん。ガッガッガー、なんかいいもん持ってるじゃねえか。ノイズ、半分いただくぜ。あー、ダメだよ、返してよ。ふし、こうしてやる。ふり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 。あー、やめてよ。卵の中身は大丈夫かな。わあ、恐竜さんたちがパズルになっちゃった。やだ。より早く組み立てられたら恐竜たちは返してやるぜ。先に2つ組み立てた方が勝ちだからな。よし、負けないもん。せいぜい頑張るんだな。さっさと組み立てて恐竜たちにあいつらのことを襲ってもらうぜ。頑張って組み立てよう。応援してくれる子はグッドボタン。サンサンキッズのグッズ売ってるよ。下の概要欄見てね。細かいパーツがいっぱいある。わかりやすい形をしているところから作っていこう。これは尻尾みたいだね。こことつながりそうだよ。あれ、なんかおかしい。クモリン、ここに尾びれがついているでしょ。この尾びれがつながるようにくっつけるから反対向きだね。綺麗にくっついた。これは顔だね。うん、顔だね。ここにくっつきそうだよ。ここにも同じ模様があるからくっつけよう。首が面白い形をしているね。顔と尻尾ができたから、あとは体だね。こことここは同じ柄をしているよ。くっついた。この黄緑のパーツもくっつきそうだよ。ほらね、くもりん天才です。さっきのパーツも合わせたらなんだか体っぽくなってきた。ではここに刺すのかな。くっついた。それぞれのパーツができたから一つにしていこう。足はここに。あれ、入らない。本当だ、どうしてだろう。一回体を外してみよう。ここにはハマるはずなんだけどな。あ、この向きでうまくハマったよ。反対の足もつけよう。これで上からかぶせればぴったりだ。やった、ここにさっきの尻尾が入りそう。背びれと尾びれを合わせてぴったり。あとは腕だけだね。うん、どうやってはまるんだろう。ここにくっつくはずなのに。あ、右の腕と左の腕を見て。こっちがへこんでてこっちが出っ張ってるから、この腕同士がくっつくんじゃない。ほんとだ、ぴったり。ここに腕をはめて、その上に首を乗せたら、これはテジリノサウルスだよ。テジリノサウルス？テジリノサウルスはこの鋭い爪で木を倒したり、魚を捕まえたり、敵から身を守ったりしていたんだよ。かっこいい。どうしてそんなに恐竜に詳しいの？恐竜図鑑で勉強したんだ。恐竜博士。よし、もう一匹も頑張って作ろう。トリケラトプスとリプロドプスだね。強そうだけど、どっちも草食の恐竜だから僕たちには興味ないみたい。お前ら、ちゃんと襲え。あー、叩いたらかわいそうだよ。あー、逃げちゃった。なに、待ち上がれ。この隙にもう一匹作っちゃおう。頑張ろう。卵を開けて中身を出していくよ。ところからどんどんくっつけていこう。あれ、尻尾はここにくっつきそうなのに。そんな時はまた崩してみよう。ここに入れてから蓋をするんだね。大きい尻尾ができたよ。ここにはめて。
ティラノサウルス完成！やった！かっこいいね！ティラノサウルスは肉食で最強の恐竜って言われてるんだよ。あ、さっきの恐竜さんたち！よしよし、さっきは痛かったでしょ？そうだ！みんなでノイズを追いかけちゃおうよ。背中の形がかっこいい肉食恐竜だよ。こっちはケントロサウルス、トゲトゲで体を守る草食恐竜だよ。よし、みんなで頑張ろう。うん、あいつらどこ行きやがった。なんだこの音。やー、なんでこんなたくさん。逃げろ。大成功。やったー。みんなよくやったね。忘れちゃってるよ。ああ、また失敗だ。うわあ。
戻れば空を飛んで逃げられるかも。そうだね。プテラノドンに当たれ。これはいやティラノサウルスだ。にゃにノイズめ。いたずらばっかりするな。こら待て。よいしょ。やっぱりティラノサウルスは一番強いね。でも僕もう恐竜になるの疲れちゃったよ。よし、次こそ元の姿に戻ろう。
サウルス。グモリおはよう。あれ、タンさんのチャックの中身のレゴは？どうしたのグモリン。僕のチャックの中は秘密だよ。教えてよ。嫌です。でもクモリン、不思議な夢を見てたんだね。サンさんがいっぱいレゴを出してる夢だったよ。あ、サンさんからもらった緑のレゴだ。そうだ、みんなも作ってみてね。クモリン、まずー。やっほー、みんな大好きクモリン。クモリンくん。わ、びっくりした。サンさん、どうしたのその格好。私はサンさん博士。暑がりのクモリンくんに見せたいものがある。なになに。もう暑いんだから。おもちゃぶおもちゃぶ。チークおもちゃも定額制。大人の人に聞いてみて。脅かしちゃってごめん。これはみんなおもちゃさ。水が入った入れ物に生き物さんたちの人形を入れて凍らせてみたんだ。びっくりした。今から一緒に発掘ごっこをしようよ。わーい。じゃあまずはフォークでスーニスニスーニスニ。クモリン、それじゃあ日が暮れちゃうよ。てへい。こうやってフォークでカチカチ削ってみよう。何が出るかな、何が出るかな。本当に発掘してるみたい。あとちょっと。こっちも出た。僕も。生き物さんいっぱい。発掘楽しい。クモリン、まだ満足するのは早いよ。あー、待って、どんどん発掘しなくちゃ。わー、すごい。これもこれもこれも。これはお弁当箱で、わー、びっくりした。これはドキドキ発掘お弁当さ。こっちもドキドキしたよ。それじゃまた発掘していこう。さっきフォークでずっとやってたからちょっと疲れちゃった。まだ道具はあるよ。それって金槌？金槌を使うときは大人の人と一緒にやってね。割った割り箸を割りたいところに当てて上から叩くと割りやすいよ。トントントン、割れた。これはマグロさんかな。大量大量。こっちも発掘してみよう。どうしたのクモリン。氷が硬くて。じゃあ秘密道具を出しますか。じゃじゃーん、ドライヤー。カチッとな。こうやって暖かい風を当てれば。頭と体が見えてきたね。みんなはどんな生き物さんか分かったかな。あとは溶けて薄くなったところを砕いてあげてっと。これを繰り返して。わ、恐竜さんだ。ねえ、こっちもすごいの発掘したよ。お、こっちはマンボウさんに。ここに埋まってるのがフグかな。これは大物ですな。簡単にはできませんぞ。みんな、グッドボタンで僕たちを応援して。まずは大きな表面を直接金槌で軽く叩いてみよう。割れたら周りをフォークで砕いて。慣れてきましたな。どんどん溶かして。何
何が出るかな、何が出るかな。見えてきた。あ、これはカメさんだ。こっちは大きなヘビさんだよ。これがお弁当に入ってたなんて。え、これは？あ、宇宙人さんまで。ねえクモリン、まだ見せたいのがあるんだ。これはゴム手袋に水と絵の具を入れて混ぜて縛って凍らせたんだよ。こりゃまたまたまたびっくり。ねえ、この中にも生き物さんがいるの？それはやってみないとね。でもなんか手の形だし砕いちゃうのもな。あ、そうだ、水道？手といえば手洗いでしょう。あ、どんどん溶けてる。水をかけると溶けやすいんだね。で、何も残ってないじゃん。ごめん、あの中にはハズレがあるんだ。よし、もう一回。出るかな、出るかな。で、またハズレ。残念。結局これが当たりか。出るかな、何が出るかな。あ、少女だ。いっぱい発掘できたね。クモリン、アツタは吹っ飛ばせたかい？はい、もちろんです。冷え冷えで気持ちよかったし発掘も楽しかった。ねねね、今度は氷漬けのバナナも発掘しちゃう。そうだ。ジャングルがめちゃくちゃになってる。水漏れ玉
連結合体。これならゴジラに勝てるかも。クモリン、一緒にゴジラを倒そう。ハイパーレスキュー1号、ハイパーウォーターキャノン、スタンバイ。行くよ、クモリン。オッケー、サンさん。ハイパーウォーターキャノン。おりゃーそりゃー、やった、ゴジラが逃げていくよ。動物さんたちも戻ってきた。ジャングルに平和が戻ったね。ハイパーレスキュー任務完了。あ、見て見て、クモリン。連結合体したハイパーレスキュー1号と2号は巨大基地になるんだ。これでもっと街を守れるね。これからも頑張るぞ。クイズタイム。ハイパーレスキューが戦ったのはどんな怪獣だったかな。強くてゴツゴツして怖かった。そうだ。うわー、クモリン。キャッキャッキャー、手に入れたぞ。こいつを育ててやる。みんな驚かせてやる。お腹すいた。今日のご飯はオムライス。あぶつかるぞ。サンサンキッズのグッズ売ってるよ。下の概要欄見てね。おさむに。ごめんごめん。まったく気をつけやがり。お腹ペコペコで気づかなかった。ただいま。おかえり。ちゃんと卵買ってきたよ。よし、オムライスを。動いた。珍しい卵を買ってきたね。もしかして中に生き物さんがいるかも。みんなも気になったらグッドボタン。こうしちゃいられない。卵を温めて孵化させよう。なにそれ。卵から赤ちゃんが出てくることだよ。ママというかパパかもね。僕がずっと一緒だからね。僕がママですよ。あ、卵が。Woo!
張り込み中だ。あれ、マム太郎が二人、姿もそっくりだし、もしかしてガブ太郎のお母さん。騒ぎに気づいて見つけてくれたんだね。逃げるぞ。落ち着いてよかった。ガブ太郎、またお家に遊ぼうよ。くもりん、ガブ太郎を家族の元に返してあげなきゃ。そんなの、いやだやだやだ。くもりん、喋ったわ。僕、みんなと一緒にいれてすっごく楽しかったよ。ガブ太郎、僕が街に出たらまたみんなをびっくりさせちゃう。家族と一緒に山に帰るよ。二人のこと忘れないよ。僕もだよ。ガブ太郎、くもりに戻ろうか。あ、今頃どうしてるかな。元気にしてるさ。くもりん、さんさん、ありがとう。あ、ガブ太郎の声がしたような。僕も聞こえた。また会いたい。そうだ、行ってきます。恐竜さんを発掘していくよ。イエハーイ。ペリペリペリっとな。ペリペリペリっとな。じゃじゃーん、恐竜さん発見。タバスズキリュウが3体とステゴサウルスが1体、そしてシークレットゲット。このドラゴンさん3つ首があるね。ほんとだ、かっこいい。それじゃあこの恐竜さんパキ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 パ、パキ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 パ、うん、クリティカルヒット。やったー、きれいに発掘できたね。なんで隕石が？わー、怖かったー。ぶつからなくてよかったー。なんじゃこりゃ。僕たちの探し絵本が出たよ。下の概要欄からゲット。キャラパキ発掘恐竜メテオファーストバージョン。これもこれもこれも、こんなにいっぱい。あら、美味しそうなチョコザンスに。そんなこと言ってる場合じゃない。ごめんちゃい。早く袋から恐竜さんを出してあげようよ。そうだね。このメテオバーストバージョンはトリケラトプス、ラーファリンクス、スピノサウルス、ティラノサウルス、アンキロサウルス、モササウルス、ブラキオサウルス、シークレットが入ってるんだって。わん、シークレット気になる。どんな恐竜さんなんだろう。シークレットの恐竜さんを見たいと思うお友達はグッドボタン。それじゃあ早速、ブラキオサウルス、ペリペリペリッと、アンキロサウルス、ペリペリペリッと、スピノサウルス、ペリペリペリッと、またまたアンキロちゃん、カモンシークレット、トリケラトプス、デロデロシークレット、アゲイントリケラ、もうダメ、ペリッと。出たー、シークレット。パキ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 パ、わお、クリティカル。
のプラキオサウルスさんは体がすっごく大きいんだけど、頭は小さいから長い尻尾を武器にしてたんだって。尻尾で攻撃かっこいい。今日はいっぱい恐竜さんを発掘できたね。恐竜さんたちも楽しそう。みんなも発掘した恐竜さんを僕たちに見せて。動画で紹介してほしい子は LINE でお友達になって写真を送ってね。ツイッター、インスタにもハッシュタグサーサーキッズであげてくれたら嬉しいな。詳しくは概要欄を見てね。このチョコメロン味だ。なんだ、バナナじゃないのか。そうだ、そんなバナナ。クーモリン。わー、なんじゃりゃ。あれはもしかして恐竜と伝説の恐竜がいるって噂の。そう、伝説の、会いたい会いたい会いたい。よーし、それじゃあ早速探検に行こう。スクエスクイスクエ、ゴリラの赤ちゃんを救い出せ。伝説の恐竜ってどんな恐竜なのかな。うーん、きっとバナナをたくさん持ってるバナナサウルスとか。そんな恐竜いないでしょ。あれはスーパーサウルスの親子だね。何か言ってるよ。僕たちを食べようとしてる。ここの島は危険がいっぱいです。僕たちが一緒について行ってあげるです。本当？やった、それなら心強いね。ここはプテラノドンの岩場です。グラグラして危ないから気をつけるです。はい、よいしょよいしょよいしょっと。おっとっとです。スーパーサウルスさんがグラグラしてるじゃん。ここはアンキロサウルスの崖です。ここの崖は落ちたら危ないから慎重にです。ラザー、最初に僕たちが渡るです。なるほど、じゃあ僕もゆっくりゆっくり。ふう、じゃあ僕の番ね。クモリン、気をつけてね。任せて。ゾロリゾロリ、クモリン、あと少し。提案でです。今助けに行くです。ゾロリゾロリ、みんな渡れてよかったね。スーパーサウルスさん、ありがとう。ティノサウルスの闘技場に到着です。うわ、何かいる。あれはティノサウルスとティラノサウルスの親子。ここから先は通さないでやんす。俺たちにバトルで勝ったら通してやってもいいぜ。そんな。サンサン、クモリン、僕たちが戦うです。本当に？じゃあ僕たちは応援してパワーを送ろう。頑張り。ティラノ先輩かっこいいでやんす。たちの負けでやんす。ここを通るでやんす。わーい、スーパーサウルスさんたち、ありがとう。お前たちにはかなわねえぜ。オイラたちも仲間に入れてくれでやんす。やったー、これでさらにパワーアップだね。伝説の恐竜はどこ
ろう。あれはもしかして伝説の恐竜。ダンさん、こっちを睨んでるみたいだよ。よくここまでたどり着いたの。ジェグ、ここまでじゃ。これでも食らうのじゃ。うんうん、ふむふむ、呪文か。よし、クモリ、呪文を唱えてみよう。せーの、合体巨大ティラノサウルス。声が足りなくて呪文が効かないみたいです。見ているみんなも一緒に呪文を唱えてくれだぜ。よし、もう一回呪文が効いたということは、君たちは真の探検家じゃ。真の探検家の諸君にはこの探検島の中でもとっておきの場所を案内しよう。やったー。どんな場所なのかな。恐竜さんたち、どうもありがとう。みんなも幻の巨大ティラノサウルスを作っちゃおう。動画で紹介してほしい子は LINE でお友達になって送ってね。 Twitter、インスタにもハッシュタグサウザーキッズであげてくれたら嬉しいな。詳しくは概要欄を見てね。この恐竜なんじゃろな。大きくて強い恐竜さんよ。クイズ、この恐竜なんじゃろな。はーい。今からおもちゃを使った恐竜のクイズに答えてもらうわよ。それは、はい。なになに？ありがとう。ちょうどおもちゃ部からおもちゃが届きました。使うおもちゃはこれ、マグフォーマーダイナソーセット。わー、パチパチくっつく。それではクイズ第1問いくわよ。この恐竜なんじゃろな。ストレッチーズミュータント。何の恐竜さんを作っているかしら。はい、サンさん。プテラノドン？違うわ、ノーダイナソーよ。よーく見てみそ。2問目。よーし、当てるぞ。この恐竜なんじゃろな。
ましょう。この恐竜さんは太く鋭い歯を持っていて、肉食恐竜の中でもとっても凶暴なの。みんなはわかったかしら？わかった子はグッドボタン。よし、クモリンみたいに勢いで。はい、サンさん。スピノサウルス。ノーダイナソー。大きくて強い恐竜さんよ。わかった。ティラノサウルス。正解。ダイナソー。やったー。そう、これはティラノサウルスを作っていたの。サンさんにも1ポイント。これで僕たち同点だ。悔しいです。それじゃあ next 第3問目は2人に作ってもらうわ。それぞれオリジナルの恐竜を作ってもらって、かっこいいのを作れたらポイントをあげるわ。任せんさい。やるぞやるぞやるぞ。早速スタート。何作ろうかな。ティラノサウルスのように強く、大きく、もっとかっこいいのを作るんだ。考えるんだ、サンさん。パチパチパッチン、パチパッチン。パチパチパッチン、パチパッチン。楽しそう。お、なんだか体が勝手にパチパチパッチン、パチパッチン。へいよ。パチパチパッチン、パチパッチン。あ、よいしょ。パチパチパッチン、パチパッチ。チェケロー。ザンザンやるじゃん。クモリンのおかげさ。ノリノリで作ってるわね。できましたよ。じゃあ見せてもらいましょう。クモリンのは、僕はプテラノドンならぬカメカメの、ウミガメさんみたいに大きく強く、そしてこのかっこいいボディ。なかなかやるな。続いてサンさん。僕のは最強のサンサンサウルス。顔がサンさんみたいになってるわね。このいかつい体で敵をなぎ倒す。最強無敵僕サンさん。どっちもすごいわね。この勝負はドキドキ引き分け、どうだろう。2人とも頑張ってかっこいい恐竜さんを作ったわ。そう？やっぱりね。さあ、クイズ、この恐竜なんじゃろな。対決は引き分けとなりました。そしてこのクイズ対決で使ったマグフォーマーダイナソーセットはなんとおもちゃ部で借りられるかも。概要欄からおもちゃ部をチェック。大人の人と相談してね。ではまた次のクイズで会いましょう。バイバイダイナソー。今日はプラバキットで遊ぼう。わーい。早速この袋を開けていくよ。クモリン、見て見て、恐竜の骨が出てきたよ。すごい。これを組み立てて恐竜が作れるかな。やってみよう。まずは骨を取り出して、パキパキパッキン。これが頭で、これが足。これは尻尾かな。パキパキするのは楽しいね。もう少し、パキパキパッキン、パッキンチョ。できた。次はこれを組み立てていくよ。これが頭で、これが尻尾だから、あれ、手足が1個しかない。サンさんばっかりずるーい。
きパッキンと、これが頭で、これが尻尾で、あれ手と足が足りないよ。あれ、もしかしてちょっとクモリンのパーツを借りてもいい？いいけど、何するの？僕の恐竜とクモリンの恐竜を合体させてみよう。できた！ティラノサウルス！かっこいい！サンサン、クモリン！ビッグニュースよ！公園の砂場に恐竜の化石があるかもしれないって噂だわ。恐竜発掘隊出動だ。あれ、何も見当たらないね。つくも、本当にこの公園？そのはずだけど。よし、僕たちで化石を見つけよう。応援してくれるお友達はグッドボタン。僕たちの探し絵本が出たよ。下の概要欄からゲット。よし、僕が一番に見つけるぞ。化石を見つけたら有名になってバナナをたくさん食べられるもんね。バナナのためなのね。よいしょ、ほらしょ。あ、もう化石が出てきたよ。本当だ、僕も。えいさ、ほらさ、あ、こっちにも出てきた。こっちにも、すごい、どんどん出てくるわね。うん、いっぱい集まったね。じゃあ組み立てていこっか。まずは頭から作っていきましょう。大きいわね。きっとこれが顔の骨ね。じゃあ角がつけられるね。角、角、角と、あれ、角の骨が見つからない。クモリン、知らない？クモリン、それが角の骨だよ。バナナかと思った。はい、これで頭が完成だ。次は足と尻尾と、あとはこれを全部くっつければいいわね。ん、何か違うような。さっき私が呼びに行った時も恐竜のおもちゃを組み立ててたみたいだけど、あの時はどうやったのかしら。わあ、そっか、あの時は2つのパーツから1体の恐竜になったから、同じ形のパーツ同士を見つけてくっつけていけばいいんだ。顔はこれとこれ。さんさん、ここにもう1つの顔のパーツがあるよ。ほんとね。でもよく見ると大きさが全然違うわね。そっか、恐竜は2体いるんだ。2体目の恐竜の顔はこれとこれ。ではこれで、足はこれかな。合ってる、合ってない、合ってる、合ってない、合ってる、合ってない、合ってませんでした。クモリン、真面目にやってくれなきゃ困るわよ。私がやるわ。きっと体が間違えてたのよ。体をこっちのパーツに入れ替えて、手と足はクモリンと同じでいいわね。合ってる、合ってない、合ってる、合ってない、合ってる、合ってない、これも合ってないわね。つくもまで。顔は僕たちが作ったティラノサウルスにそっくりだから、こうじゃないかな。できた、すごい強そうね。あとは残ったパーツを組み立てればいいね。完成。わー、トリケラトプスだ。ガオー、待て、トリケラトプス食べちゃうぞ。マツモンタ、逃げろ。わー、楽しかった。みんなもプラパキットで恐竜ごっこをやってみてね。そして作ったものを僕たちに見せて。動画で紹介してほしい子は LINE でお友達になって写真を送ってね。ツイッター、インスタにもハッシュ